Alright, finally, update 4.2 has finally dropped, meaning Act 5 has finally released. So new story, we're gonna be playing it. I've been so excited just to play it because I know things are gonna go down. I have not seen anything of Act 5 because hell no, I'm not gonna spoil myself. I hate that really bad. Like, I'm not one that likes to spoil myself when it comes to playing story in games. It pisses me off. And it's like, bro, I could have just played it myself and find out. But we're gonna play Act 5, boys. Alright, so I hope you guys leave a like, subscribe if you guys are new to the channel. But that's on you guys. You guys are the ones to make the choice. You guys want to leave a like or dislike or leave a sub. But other than that, we're gonna hit it off with Act 5. So let's get started. It means that I'm here watching and reading, and of course reading and listening. So hope you guys don't mind that. Yeah, we're supposed to go sign our papers to get a bail. Yep. Let's go get our procedures done. Let's go. Let's get our papers done, boys. There we go. Act 5, Chapter 4, boys. The Masquerade of the Guilty. Alright, looks like we're going to the receptionist. How low are you? You are... Oh, you're not that far away. You're like, maybe, just jumping down. Okay, but that means you need a healer. Alright, looks like we're getting our paper signed. We're gonna get out of here. Bail. Oh, the place is shaking. Could it be that maybe the thing is not doing much? It's not holding up? The seal? Alright, looks like we're gonna go talk to the Dukinator. Wonder what that was. I'm guessing it's downstairs, or maybe something starts happening on top of the overworld. From the surface. That's true. Novelet set up a good barrier down there. So that thing for sure is not going to fail anytime soon. Paimon does have a does have a plot side, but feed her some food. Oh, she'll be different. We'll see. Yeah, for sure we'll come visit. For sure. We'll see. Oh. Wait, what? I thought I pressed the right button. We will probably not take cakes. Cause that's how we became convicts down here.
報告するまでが仕事だぞ。次は完了報告をしないとだな。パレメレモニアに行こう。 All right, to the Palais Memoria, let's go. ヌビレットさんに会いに行くの？うちと公爵の代わりによろしく伝えておいてね。よろしく言うのは看護師長の分だけでいいからな。最低限の礼儀なのよ。まあいいさ。噂によれば最近のパレメルモニアは目が回るような忙しさらしい。押し寄せてくる厄介ごとに最高審判官がぶっ倒れてしまわないことを祈っておく。 Hoping he isn't. LOL. Alright, to the Palais. Oh, it was more people than usual. I was gonna be like, why is there more people? It's weird. とまりなさい。あ、お二人でしたか。申し訳ありません。ヌビレット様は君たちをいつでも歓迎すると。And offers his duty to the end. こちらの報告を少々確認いただけないでしょうか。はい、すぐに。ごめんなさい。休養ができてしまったので、ヌビレット様のところにはご自身で向かってください。みんな忙しそうだな。最近何かあったみたいだぞ。I'm guessing those little creatures are probably strong, man. For a police, it's like, ah! Slam you the ground with force. Nubiletto! ごきげんよう。再び会うことができて何よりだ。だが少し待っていてくれないか。早急に処理しなければならない案件があるのでね。好きなところに座るといい。何か飲みたければ、外のメルジーヌに頼んでくれたまえ。オイラたち、ご飯は食べてきたんだ。安心してくれ。うん。ならいい。こいつの用事が終わるまで。Maybe I'll pull over him later when he comes back. うん。これでいいだろう。終わったのか？ああ。待たせてすまなかった。今日は君たちがメロピデ要塞での刑期を満了したから。That's true. We got released. 手続きはもう済ませたと見える。So it matters. だからすぐにお前のところに来たんだぞ。巨大なクジラ。それがなんだかわかるか？君たちの話を聞く。Oh, that's right. それは普通の水ではない。I keep thinking about the new chick.きっと原始大海の水に近いものだ。She is, because I saw what she did with a bow and then with a big lance as an arrowhead. It reminded me of Durandal from Honkai Impact 3rd. I'm sorry to say, guys, but the similarities on Candy there. Yeah, he won't dissolve. He's not from Fontaine. 原始大海の内部。ありえないことではない。しかし普通の人間には不可能だ。彼がどのようにして内部に入ったのか、私にも想像がつかない。聞こう。そうだぞ。It is true. We felt a tremor earlier. What's going on? 公爵に聞いたら、揺れは水の下から発生したものじゃないって言ってたぜ。それで水の上のことならお前が状況を知ってるはずだって思ったんだ。その件については。先ほど関連した報告を受け取り、現在対応していたところだ。ポアソン町付近が振動の発生源で間違いない。振動の後、oh? 付近の水位が急速に上昇した。水位が上昇？まずいぞ、あそこの人たちが。幸い、水位の上昇はあくまで一時的な現象で、現在は大方戻っていった。Maybe something's happening? 何か良くない予感がする。もしも今回の水位変化と原始大海の水の浸透に関係があるとすれば、ポア村長が直面した災禍は見た目よりもはるかに恐ろしいものとなるだろう。ナビアはポア村長にいるはずだよな。オイラたち、あいつの状況を見に行ってみないと。That's not good. 私も現場に向かいたいところだが、すぐにはここを離れられない。状況が悪化しないよう周辺海岸地区の防災案を作成しなければ。手間をかけるが、先に行っておいてもらえないだろうか。
私もこれが済んだらすぐに現場に向かい君たちと合流する。じゃあ、looks like things are going. Things are starting to get, like I said. くれぐれも気をつけてほしい。Things are starting to get really spicy now. So we're gonna go find out what's going on. All right, we're going back to Poison. We gotta go find out what our girl Navi is doing.Oof, thought I was winding up, man, but things got destroyed quickly. Almost like a flood, just... Navia がいるはずだよな。あいつに状況を確認しに行かないと。いや、あいつの状況を確認しないと。Yeah, we gotta go check for Navia. Where you at, Navia? Oh, she should be... There we go.No one's here. ここまで歩いてもまだ誰もいない。おいら怖くなってきたぞ。アクショ、これでどうやって暮らせというんだ。あそこの屋根に人がいる。We do have someone here. Survivor. じっとしてて、動かないで。今すぐ行くからバランスを保って。おお、早くしてくれ。ああ、この年で一人でどうやって生きていけばいいんだ。うう、デシレ。あの人すっごく悲しそうだな。あ、足、私の足が、分かってたらむやみに動かなかったのに。痛い、痛い。もうちょっと頑張って、すぐに救助が来るから。ほら、私の手を握って、少しはマシにならない。A lot of people lost their stuff, man. Dang. Yumiya died. Navia, あそこだ! Come on. おい、Navia! 大丈夫か? She does not look happy at all. She looks pissed. Almost something happened.Something happened. That face. 来てくれたのね。当然だぞ。ポア村長が大変だって聞いて、すぐ駆けつけてきたんだ。見ての通り、水面が急上昇して、かなり大変なことになってる。ボス、南東方面の建物のそばに負傷した住民がいました。Wait, what happened? すでに安全エリアに移送済みです。しかし現在治療のための医療器具がありません。負傷どの程度？転倒による怪我です。足の骨も一本折れているかと。その方は高所恐怖症で水が上昇した際屋上によじ登ったようです。水が引いた後地面を見て恐怖で身がすくんだようですが、しかし。飛び降りたってこと？第一小隊隊長に伝えて、負傷した人を医者のところに連れて行くように。彼ならどこに行けばいいかわかる。承知しました。では第一小隊隊長の本来の救助任務は私が引き継ぎます。任せたよ。ごめん、どこまで話してたっけ？ポア村長の、That's what we came here for. What happened? Ah, the situation. I'll explain to you. A little while ago, a huge sound was heard. At first, I thought something was going to burst in the water. But then, immediately, water was flowing out from different places. That water was faintly strange. It had a specific texture of the competition. But I couldn't understand the gravity of it.ただの水漏れだと思っている人もいた。道端に立っていた人、水に触れた人、水位が上昇するにつれ逃げ遅れた人たちは溶けて突如消えてしまった。They didn't have enough time to react, man. 何が起きたのか察した人たちはなんとか高所に登ろうと逃げ始めた。その間人混みに押されて怪我をする人もいたし、高所から落ちてしまう人もいた。
スピナディロースらができる限りの速さで救助活動を展開したけど、町には死傷者が出た。幸い水位の上昇はしばらく続いた後に落ち着き始めたから。 But how did primordial seawater get here though? 今回上昇した水の中には原始大海の水が含まれてた。ボア村長の低地には水が溜まってて、今のラブダイの安全のため、その辺りの人たちには速やかに避難するよう伝えたよ。 Must have been someone's doing. 同じようなことがまた起こるのかどうかは誰にも分からない。 Someone must have caused it. だから全力で住民の避難を手伝うしかない。住民の安否確認はまだ終わってないけど、もうすぐ結果が出ると思う。こういういつ起こるかわからないっていうのが一番怖いぞ。怖いね。私もさっき起きたことの全てが夢であってほしいと思うよ。ナビア、オイラたちに何かできることはあるか？Let's see. こんな危機的状況で手伝ってくれてることに感謝だよ。でも気持ちだけで十分。私どうやって感謝を伝えたらいいかな。 Yeah, we're missing her two father. We're missing her two. Her two butlers. They're gone. Boss.こちらでまた問題が発生しました。わかった。ごめん、ちょっと離れる。行っちゃった。 Yeah, things are going down bad, bro. こんな状況だし、忙しいわけだ。よし、基本的な確認と救助は大体終わった。さっき新しく援軍も来たし、やっと自分のことをする余裕ができたよ。もちろん油断するわけにはいかない。これからもっと頑張らないと。スピナディロースらのみんなには助っ人についてもらうよ。旅人パイも私と一緒にパパのお墓に来てくれない？え、今か？Okay, yep, we get it. Let's go. Thank you. Alright. To the cemetery. 人がいないね。もうこんな時間だしな。それに、ポア村長も今はこんな状況だし、墓参りに来る人はいないんじゃないか？そうね。こんなことになって。生きてる人たちだって疲れ果ててる。亡くなった人に言葉をかけたくても、そんな気力が出ないでしょうね。 That is so weird that the primordial seawater easily dissolves people that are from Fontaine, which is nuts. ナビア、いきなりどうしたんだよ。ごめん、私どうしたら。マルシラックとシルバはもう帰ってこない。パパ、私は一体どうしたら。 I get the feeling they're not truly gone. そんな。 Let's go with the first dialogue. 救助計画はみんなと話し合って実行した案よ。でも元はといえば私が言い出したの。救助の必要がある住民を助けるために二人は逃げ遅れて水に飲み込まれた。I'm gonna lie, out of all the story, this one's a little bit. This one went dark fast. 付き合いだから彼らが覚悟の上だったってことは分かってる。でもパパでさえ少なくとも遺体があってお葬式もできたのに、マルシラックとシルバは私受け入れられないよ。雨上がりは何もかもが綺麗に見えますね。それは墓でさえも同じこと。ボスの墓前だというのにワインでも飲みたい気分ですよ。そうだな、
この景色は悪くない。誰だってそうでしょ。パパに会いに来るときはいつも何か持ち込みたい気分になるもの。ちょっとだけならピクニックしてもいいかもね。パパは怒ったりしないよね。ええ、ご安心ください。ボスがお嬢様をお叱りになることなどありえません。しかし墓は死後の住処と言えるでしょう。誰であろうと遅かれ早かれ用意する必要があるものです。今から墓を買おうとしてるわけじゃないよな。その必要はありませんよ。お嬢様の許可をいただけるのであれば、私が死んだらぜひボスのおそばに埋めていただけるよう。ちょっと急に何？ That's true. Don't make that a joke. 冗談ではありませんよ。そうすればお嬢様がボスの墓参りに来られた際、ついでに私にもお会いいただけるわけですから。いい考えだな。では私はマルシラックの反対側に。お嬢様を除けば私たちは旦那様の右腕と左腕に最もふさわしいと言えるでしょう。そう言っても過言ではない。なんで急にそんなことを言い出すのよ。まったく。分かった、覚えておくから。でもさっきの言い方は良くないからね。ついでって何よ。あんたたちはいつだって私が自ら会いに行くに値する人物なんだから。私約束したのに。 Well, come on, Nami. You can you didn't it was more of an unexpected event. So you can't really blame yourself. ごめん、こんな姿を見せちゃって。私いつもはあんまり泣かないの。本当よ。オイラ、なんて言えばいいかわからないけど、お前のその気持ちわかるぞ。私やりたいことは全部叶えられるってずっと思ってた。でも今思えばそれは私だけで成し遂げたんじゃない。多くのことはみんながいたからこそ叶えられたの。マルシラックとシルバは私をたくさん助けてくれてた。それなのに結局こんな大事な時に私は何もしてあげられないなんて。ごめんね。ずっとここにいてもいいんだぞ。オイラたちはそばにいるからな。 The friends are for. ありがとう。今の私にはこれで十分よ。そうだ、これを渡しとくよ。ゴア村長の事故で亡くなった人のリスト。オーベルノ、カーネス、ベネッティ、ジベルニ、フランシーン、コリナ、デジレ、ジョインビレ、ジョリエンヌ、エソンヌ、そしてマルシラックとシルバー。あの災害の規模を考えたら。大丈夫、あんたの言いたいことは分かってる。マルシラックとシルバーのおかげで被害状況をなんとか最小限に抑えられた。でもその代償に二人を失ってしまった。結果から見れば不幸中の幸いだと言うべきなのかも。そうだ、そんなこと考えたらダメだぞ。人が人を助けた、それは事実だけどさ、人が消えたことと戻ってこれたことは一緒くたに考えられることじゃないんだぞ。マルシラックとシルバは誰かの命の代償じゃない。あいつらは英雄になったんだ。うん、あんがとね、パイモン。はあ、今のセリフは響いたよ。後で書き留めとく。本当か。しばらく見ないうちに確かに口が少し達者になったよ。召使い、なんでこんなとこにいるんだ。こんにちは。順調に進んでる。ああ、部下がナビア城の要求通りに任務を遂行している。現在ポア村長の住民は皆救助され、高所に避難する準備をしているところだ。
物資の件もご心配なさらず、準備はできている。本当にありがとう。あれ、二人は知り合いなのか？知り合って間もないと言うべきかな、お嬢様。一般的には偶然の出会いとでも言うのかしら。今回はそれに当てはまらない気もするけど、何せファドゥイ執行官の召使いが自ら私の元に来るとは思わなかったからね。召使いのおかげでスピナディロースらはファドゥイの強力な支援を得た。だからこそ今みたいなスピードで避難や救助活動を進められているの。互いに助け合うことは良い関係を築く上で必然的なルールの一つだ。私たちは共にフォンテーヌで活動していることだし、この程度気にする必要はない。いや、しかしナビア城はご自身が語るよりよほど賢明なお方だ。そうだろう。協力前の探り合いは不本意ながら必要なことよ。許してちょうだい。私たちスピナディロースらはこれまでファデュイと深く関わったことがない。仲間を理解することは私たちにとって非常に重要なの。部下からあちこちでファデュイの兵士たちが交代で水面を観測したり数値の記録をつけていたことと、多くの防災物資も準備してくれたって報告が入った時、本当に驚いた。ありのままを目にしたナビア城を前に私が誇張する必要もあるまい。事実は見ての通りだ。強力な組織は善行であれ悪行であれ行動力に差はないもの。以前こちらの旅人にも話したが、私は予言を知っており、いずれ訪れる災いを阻止しようとする意志がある。スピナディロースらに力を貸すことは私たちファデュイにできることを実践する第一歩に過ぎない。負担に感じることなくこの誠意を受け取ってほしい。それにいつの日か私もナビア城に助けてもらうことになるかもしれないからね。召使いがいなければリストの死傷者はもっと増えていたと思う。ありがとう。この恩は忘れない。マルシラック殿とシルバ殿については心より哀悼の意を表する。可能であればこのような事態を避けるためにも私の部下たちにはもっと早く駆けつけてもらいたかったのだが。そう言わないで。責任を感じる必要なんてない。あんたもあんたの部下も全力を尽くしてくれた。パイモンが言ったように、マルシラックとシルバは誰かの身代わりになることを選んだわけじゃない。二人は代償としての犠牲なんかじゃなく、自ら英雄になることを選択したのよ。私、何かを崇高なものとして持ち上げたら、あたかも痛みがマシになるような、そういう言い方はあまり好きじゃなかった。でも実際この瞬間になってみると、この言葉以上にしっくりくるものがないなんて。そうだな、ナビア嬢、どうかあまり気を落とされぬよう。フォンテーヌ人は水によって生かされ、そして水によって災いに見舞われる。人々がよく予言は因果を表すというのも理解できる。しかし残念ながら私はこのような考えが好きではない。あんたは状況を変えようとしている人。そうだよね。まさしく。だから今から私はブーフドエテの館に行かねばならない。まだ用がある上、子供たちの面倒を見る必要もある。 The knave really takes her role as a mother really seriously for sure。もう一つ用があるんだ。予想外の展開だな。また送ってくれとか言って話を切り出すもんだと思ってたぞ。それも巧妙かつ便利な会話術だ。必要な時には使うが、今回は必要ない。ナビア嬢、下がらなくていい。旅人、いずれ共に手を組む日が来るはずだと以前話したのを覚えているだろう。私も君も原始大会に問題があることははっきり分かっている。前回のメロピデ要塞のゲートといい、今回のポアソン町の水面上昇といい、どれもその合図。 It's true. Both signals meaning there's something going on. They're the symptom. ああ。
ハウス・オブ・ハースの情報網から得た最新の情報を一つ教えてあげよう。 The intelligence network. 直近の調査で子供がポワソン町の近くに遺跡を発見した。遺跡は古く、様々な観点から見ても考察する価値のあるものだ。識別した年代からして予言や災いと関連性があるかもしれない。緊急事態ということもあり、どんな情報でも非常に貴重だろう。当初私の部下がポワソン町に来たのは遺跡探索の準備をするためだった。まさかここで災いが起きているとは知らず、今は救助活動を最優先にしている。そうだったんだ。子供たちを連れて一緒に行こうとも思っていたが、リネ、リネット、フレミネはポワソン町の住民を受け入れるために高所へ派遣させた。リネによれば、ハウス・オブ・ハース以外で子供らが最も信頼する人物は君だということだ。だからこの任務を君に依頼したい。ハウス・オブ・ハースではメンバーを互いに家族と呼んでいる。しかしリネ、リネット、フレミネの3人は旅人とパイモンをハウス・オブ・ハース出身ではなくとも家族だと。この強い絆については私があえて言うまでもないだろう。ちょっと嬉しいぞ。先ほど私が提供した情報の価値は高い。しかし君は子供たちの家族なのだから共有するのは当然のことだ。For sure, I wanna pull for her. 遺跡に行ってくればいいんだな。オイラたちに任せろ。ちょっといい？私も一緒に行っていいかな。ナビア城がご同行を。ダメだダメだ。ナビアは今最悪な気分なんだろ。ちゃんと休めって。最悪なのは間違いない。でも道端の椅子に座ってぼーっとしているわけにもいかないじゃない。災いが来た今落ち込んでも意味がない。後継者としてパパの期待を裏切らない働きをする。それにこれは自分のためでもある。何かして気を紛らわせないと。そうすればマルシラックとシルバのことを考えずに済むから。そのように言うのであれば私は反対しないが、旅人の意向は、sure. ならば遺跡はポワソン町の南にある。これが地図だ。よし、オイラたち3人に任せろ。Normal looking ruins like underwater though. これが召使いの言ってた遺跡か。おお、なんか荒れ果ててるな。ずいぶんくたびれた感じね。中に入ってみようぜ。くれぐれも気をつけてね。Oh no, never mind. I thought we were gonna use Navia. Not yet. She won't be released probably until the second banner. Happy. Oh, there's water here. Check you out. Okay.Oh, we got intruders. Cleared. Sorry guys, I know you guys were used to be human before the whole disaster struck, but my condolences. And I'm guessing the ground. Yeah. What the hell? Fun. The chest? There's a whole new area down here.But it's at the ruins, huh? Ah, wrong character chosen. Oh, damn. There's actually something. Is that a fishing spot? Well, that's not a fishing spot. That's the waterfall. The waterfall pod. What's this place? There's a lot of it here, too.それに濃度が濃い。フォンテーヌ人だったら落ちた瞬間に溶けてしまうでしょうね。It's true. そうだぞ。ここには大海の水があるから、お前は下に行っちゃダメだ。無理にとどまっても、特に何かできるわけじゃないし。I can tell she's stubborn and she's gonna be like, hell no, ナビアが役立たずって言いたいわけじゃないぞ。だから、その…大丈夫。あんたの言う通り。この状況では
私は確かに力になれないね。じゃあここは任せた。困ったな。先に進むしかないかも。じゃあナビア、ここでオイラたちを待つか。遺跡の水位は不安定よ。上昇する可能性もある。ここに留まっていても安全じゃないでしょ。Sorry, 一緒に先に進んだ方がいいと思う。出口がすぐそこにあるかもしれないし。じゃあしばらくはオイラたちと一緒に進むしかないな。くれぐれも気をつけろよ。Oh, I like how the angle just went big like that. 待って。足の様子が。Oh. Uh-oh. Oh. Oh no.お嬢様、お嬢様、お嬢様、どうしてこんなところでぼーっとしているんです。私が迎えに来なければ日が暮れるまで立っているつもりだったのですか。お嬢様は自分の時間が欲しいだけなのかもしれない。え、あれ、あ、私寝てたの。そのように見えました。もしかして私疲れてるのかな。そうかもしれませんね。でも外に出たいと言い出したのはお嬢様ですよ。はあ、思い出せないなんて。寝ぼけてるのかな。私今日はお昼寝してないよね。すごくよく知っている感覚でも少しおかしい。お嬢様、どうされましたか。いや、何でもない。単にどうして外に出ようとしたんだろうって。覚えていらっしゃるか分かりませんが、国外の商人との債務問題でジベルニーさんが私たちに援助を求めてきたことがあります。少し前に解決しましたが。外出するついでにジベルニーさんの様子を確認してみようということです。ああ、そうだったかも。そんなことがあった気もする。およ、ナビアさん、それにマルシラックさんとシルバさん、また会えて嬉しいよ。最近はどう？ Everything becomes trapped. おかげさまで最高だ。あの面倒な奴らはようやく俺がその目当ての人じゃないって分かってくれたみたいだ。俺は保証人ですらないんだぜ。朝から晩まで俺の家に来やがって、隣人のオーベルノーもうざがってたんだ。力で人を黙らせて話を聞いてもらうというのも時には必要なようですね。間違いない。あ、そうだ、ベネッティ、この前ナビアさんに何をあげるって言ってた。ああ、少しお待ちを。ナビアさん、私が育てた花の種です。どうか受け取ってくれませんか。すごくいい品種なんですよ。とても大きくて綺麗な花が咲くんです。我が家の問題はナビアさんがいなければ解決することはできませんでした。あ、些細な気持ちですがどうか受け取ってください。あんたが育てたの。アンガト、もらっておくよ。マルシラック、家に秋の鉢はまだあるよね。お嬢様のお望みでしたら秋の鉢はいくらでも。じゃあ決まり。育ったら観葉植物を全部ベネッティさんがくれた花に変えましょう。かしこまりました。待って、何かがおかしい。奥さん、私の聞き間違いじゃなければお名前はベネッティよね。はい、そうです。それが何か。ううん、
初対面なのにあんたの名前は聞き覚えがあるような感じがするわ。もしかしたら前回旦那さんと話をした時に聞いたのかもね。私は絶対にその名前をどこかで聞いた。そう、つい最近。間違いない。そうだ、どうしてここはこんなに人が少ないの？みんなどこに行ったの？お嬢様、お時間にご注意を。私たちは本日他にも重要な用事がございますので。え、何があるの？おや、まさかお忘れですか？ナビアさん、ここにいたのね。ずっと探してたんだから。早く歌劇場に向かって。ナビアさんの審判がもうすぐ始まるわ。What? 私の審判？あ、私歌劇場に行かなきゃいけないの？そうです、お嬢様、まもなくお時間ですので。 What the hell is going on? What trial? わかった。 I'm like over here just like, what trial? 見ろ、ナビアだ、彼女が来たぞ。それにあの二人の従者もやっと来たわね。 Who's put the trial though? 審判を見に来てる人が多い。それにみんな妙に興奮した表情をしてる。中には知ってる顔もいるみたいね。コリナ、デジレ、ジョインビレ、ジョリエンヌ、エソンヌ、こんなにたくさん来てるなんて。この事件、どうして私は全く覚えがないの？審判官は、あれ、ヌビレットさんがいない。お嬢様、被告席へどうぞ。ご安心ください。私とシルバが付き添いますので。 Oh, looks like a nightmare or a dream world. でも、私の後ろに立ってていいの？いつもなら許されないでしょう。ですが、今日はいささか特別ですから。あの人たち、ここを何だと思ってるの？本当に理解してるのか？まったく。ちょっと、こそこそ話さないでくれる？審判官のヌビレットさんがどこにいるのか教えて。There's barely anyone here. 私はどうしてここに立たなきゃいけないわけ？親愛なるナビアさん、まだ自分の犯した罪に気づいていないと？であれば私が説明してあげよう。皆もご存知のように、ナビアさんはカーレスの旦那の後継者であり、スピナディロースらの現会長、そして我々が住むフォーソン町でも指折りの実力者だ。スピナディロースらを引き継いでから、君はかつてのカーレスの旦那と同じように私たちと接してくれた。助けが必要な人がスピナディロースらに願えば、君は必ずや応じてくれる。そしてそれは君だけでない。君の執事や部下たち、スピナディロースらのほぼ全てのメンバーがポアソン町の幸せのために尽力してくれていた。なら、どっからどう見ても私は善人ってことよね。ああ、その通りだとも。だからこそ君はなおのこと訴えられるべきなのだ。君は多くの者を助け、困難を解決に導いた。 You have helped so many get through so many difficulties. You are one with us. Ugh. I get it. She's part of the primordial sea water, but that makes when? Why does my guy make it sound weird? I mean, I probably made it sound weird in my head, but there's barely anyone here. 21, 2, 3, 4, 5, 6 of them. The guy on the left and then just them three. What the hell? とりわけ重要な存在。私たちは決して君を失ってはならない。故に平等を掲げる法廷は君に有罪判決を下すのだ。One of us. 私たちと共に That's literally what's coming up to mind, like just that phrase, just one of us. One of us. 確かに私は故郷のポア村長のためにいろんなことをしてきた。みんなと一緒にいたいとも思ってる。けど、それってわざわざここで議論しなきゃならないこと？ほう。君がそう思ってくれているのなら、私もこれ以上言うことはないよ。よかったわね、ナビアさん。
みんな、この見知った人たちはどうして全員笑ってるの？はあ、思い出した。そうか、わかったぞ。この審判は。いえ、違います。待ってください。そうではありません。マルシラック？マルシラックさん、何を言い出すんだ。私たちの考えは寸分たがわない。さあ法廷よ、彼女に判決を下すのだ。有罪判決を。ここに残って、ナビア。あなたは私たちの一員なんだから。お嬢様、罪を認めてはいけません。これはお嬢様を永遠にここに閉じ込めるための審判です。弁護権を行使します。ジョインビレさん、あなたはお嬢様の優しい一面のみを見ています。彼女は優しさを持つと同時に完全に独立した考えを持った人間です。それをあなたはご存じないのでしょう。お嬢様は生まれながらにして自由で独立心が強く、何者にも縛られてこなかった。たとえカーレス様の死を前にしても、お嬢様はその歩みを止めていない。お嬢様がされてきたことは、何かしらのグループの一員であることを辞任する証明にはなりません。彼女は単に個人として他の方々に優しい手を差し伸べているだけなのです。その違いをどうかご理解ください。なるほど、個人としてか。だが忘れるな、私たちはフォンテーヌ人。ここは正義の国で、水の国であることを。ナビアさんが個人の意思でそう決めたとしても、その素晴らしい魂が最終的に皆のところに帰ることには影響しない。水は全てを受け入れ、全てを融合させる。当然彼女のその善意も例外じゃない。水の国では全てのものが計られ、やがて皆一つとなる。見解が一致した時、その見解こそが正義そのものを表す。今の私は全てのものを代表した存在だ。私たちの見解はいずれも完全に一致している。ナビアさんはここに残るべきであり、ナビアさんと私たちは一つであると。それがあなたたちの言う正義ですか。滑稽にも程があります。あなたたちはただお嬢様にまだ個体として存在する望みが残っていることを妬んでいるだけに過ぎません。忘れないでいただきたい。あなたたちもかつて独立した自由な個体になりたいとどれほど願っていたかを。あなたたちは私たちに属する正義そのものだ。その正義が肌から間違っているなら、それを認める必要もない。そちらの理屈であれば、私たちも自分の正義を掲げることができます。私とシルバはお嬢様を守りましょう。これが私たちの正義を貫く手段なのです。どういうこと？頭が痛い。お嬢様。シルバ、なんだか頭がクラクラする。気分が悪いの。目の前に星が飛んでるみたい。そっか、ずっと奇妙に感じてた理由が今わかった。コリナ、デジレ、ジョインビレ、ジョリエンヌ、エソンヌ、あとさっき会ったジベルニーとベネッティ、それからマルジラックとシルバも。認めたくないけど、けどみんなもう死んでるんだ。恐れることはありません。そしてこの罪を認めないでください。私たちは最後までお嬢様を守りますから。バカバカしい。なんでそんな堅くなに審判を受けさせたくないの？私たちが多数派なのよ。審判の国では多数派こそが絶対の正義。全ての意思を体現してるのはこの私たちなの。逃がしちゃダメよ。何があってもナビアさんを引き止めないと。マルシラックさん、シルバさん、
まだ分かってくれないのか。ああ。たった二人でどうやって集団に逆らうというのだ。抵抗を諦めろ。これは崇高な審判であり、ナビアさんは私たちに属すべきなんだ。Showing the true form. あんなことがあったのだし、孤独なポアソン町に一人残すべきではない。あんたたち一体。もう言い訳は聞きたくない。俺たちが妬んでいるだって彼女が独立した個体なわけないだろ。みんな様子が。誰が彼女を妬むというの。最初から俺たちに属してるじゃないか。そうだろ。 Welcome to the Primordial Water。 静粛に。この声は。ヌビレットさん。 That's actually him。 法廷で騒ぐことは禁じられている。先ほど君たちが述べたことはただの茶番に過ぎず、審判を成立させるものではない。本日の審判はここまでとする。なお、法廷の許可を得ていない者が異議を申し立てることは認められていない。 That was the real him。 感謝いたします、ヌビレット様。さあナビアさん、まだ時間が残されているうちに共にここを離れよう。でも早く行ってください、お嬢様。ここから出る唯一のチャンスは今しかありません。 There's no place for you to be。 もしや私たち二人と離れるのを惜しんでいるのでしょうか、マルシラック。失礼いたしました。これが最後の会話だと思うとつい冗談を言いたくなってしまいまして。マルシラック、シルバー、急げ。さようなら、お嬢様。お気をつけて。Nivellet actually saved her. Wow. いや、待って、待ってよ。ナビア。目が覚めたか。体も無事なようで何よりだ。Saved her just in time. 夢を見てたみたい。マルシラックとシルバがまだ生きてて。狂った審判から私を守ってくれたの。大丈夫か。悲しすぎて悪い夢でも見たのか。オイラがギュッと抱きしめてやってもいいぞ。先ほど私がここに着いた時、君たちのいた場所が崩れ、ナビアさんが水面へ落ちていく瞬間を見た。本来であれば一瞬でも水に触れれば溶けてしまうのだが。何があったの。うっすらとだが、2匹の純粋精霊が君を受け止めて保護している姿を目にした。一秒も満たないほんのわずかな時間だったが、そのおかげで救助する猶予ができたのだ。もし彼らがいなければ、救い出す前に君の意識は消えていただろう。ちょっと待った、純粋精霊だって。それってバシェの時と同じなんじゃ。 Well, what happened to Vetcher was more of karma. He had it coming badly. もしかすると、その二人こそ君の夢に現れた人なのかもしれない。声はいらないってずっと二人に言ってきたのに。まさか死んでもなお私を守ってくれるなんて。こっちに来てくれ。 I'm going somewhere. Where are we going? ヌビレット、どうしたんだ。いや、大したことではない。何か話をしないか。ん？なんだよ、急に難しい顔して。どうしたんだ。あ、わかったぞ。お前、無理やり話題を探そうとすると気まずくなるタイプだろう。私はただナビアさんに一人になる時間を与えるべきだと思っただけだ。だったら最初からそう言えよ。オイラたちを呼んでおいて話題も見つからずだんまりの方がよっぽど気まずいだろ。それもそうだな。
シグウィンか。何事もなく過ごせているといいが、メロピデ要塞の仕事が重くのしかかってはいないだろうか。安心しろ、あいつは水の下でうまくやってるから、うん、超凄腕の看護師長だしな。そうか、であればいい。私と同じようにシグウィンも人間の世界を理解するのに時間がかかるのではないかと気がかりだったのでな。あ、そうだ、公爵もお前によろしくって言ってたぞ。まあシグウィンにせっつかれてだけどな。押し寄せてくる厄介ごとに最高審判官がぶっ倒れないことを祈っておく。だってさ。ああ、その気遣いにも感謝しなければな。近頃は確かに世話しない。メロピデ要塞も万事順調であればいいが。こいつ本当に話題を探すのが下手だな。他の話も振ってやろうぜ。ヌビレット、お前って He's an otter. その泳ぐのが得意だろ。ふむ、当然その通りだが。え、今のはなし、別の話題にするな。お前どうやってこの遺跡を見つけたんだ。召使いに教えてもらったのか。ああ、君たちとポア村長で会う約束をしていただろう。だが到着するとハデュイたちがポア村長の住民の避難誘導をしていてな。その上そこに大量の物資を運んでいた。唖然としていたところ、たまたまその場に居合わせた召使いを見かけ、この古代遺跡の調査を君たちに依頼したと聞いたのだ。確かに最初は合流する予定だったもんな。遺跡を探索するくらいならあまり時間がかかんないし、お前もまだ公文書を読んでて離れられないと思ってたんだけど、まさかこんなに早く片付けて駆けつけるなんてな。That must have been a nightmare, to be honest. That nightmare began to get worse. ごめんね、だいぶ落ち着いたよ。さあ、探索を再開しましょう。ところで、ヌビレットさんも一緒に行くの？ At least she did not dissolve. ああ、同行させてもらおう。また一人増えたな。よし、それじゃあ出発だ。うん、よっしゃ。はい。And another boss fight. How many are you at, man? The hell? Camera screws me over. Do you drop items? No, you don't drop items. I thought you do. You get more screen. Oh shit! Oh, you gotta be shitting me. Hold on, hold on. Let me. I need. I'm dead. I was running out of stamina, yo! Hurry up! These things are not gonna hold for long. There we go. We made it. Are we going somewhere? Oh, there's more of these guys. No, you guys go with your big hammers. Leave me alone. These are annoying. I find these guys kind of annoying for some reason just because of their hammers. Are there any chests nearby? Nope. Okay. Alright. Oh, great. They don't drop items? Aw. It's okay. This kind of reminds me of the tower that's in the underground in Kanomiya. I forgot the name of it. Like the underground back in Inazuma. We go somewhere underground. This tower kind of reminds me of it because of the thing. I'm not gonna lie, this looks dope. Really dope, for sure.I want to know more about the child that went into the ruins and activated these, the self
destruction sequence, whatever, or whatever was mentioned. I want to find out who the kid was. Not more of a dead end, probably a gateway. That's why it's not like the faded preordained. Wait. あまり不用意に触るのはやめときましょう。いや、ベレスがビライ、ウェルメン。台座が4つに対して、石板は3つしかないな。It's broken and the things dug up, so. 石板がないぞ。近くの壁も崩れている。下に文字が書いてあるな。どれどれ？これは滅ぶべき国である。過去からその未来の歴史を知るそう。どういう意味だ？誰かが意図してこの石板と言葉を残したみたいね。けどそうなると、この滅ぶべきっていうのはフォンテーヌのこと？これは予言を示した内容だろう。石板に描かれた絵は予言の描写と確かに一致している。例えばこの2枚目だが、ひざまずいてる信心深そうな人がいるな。その後ろにまた同じポーズをした人がいるぞ。彼女が見ている方向は Archon。 なんだこれ、空に浮かぶ島。3枚目の絵の真ん中にいる人はフリーナ様。水神様が水に落ちたってこと？それに周りを人が囲んでるな。ちょっと理解できなくなってきたぞ。こいつらは水中にいるのか？で、こっちの4枚目だけど、これは私も知ってる。フォンテーヌで噂になってる予言と完全に一致してるみたいね。人々は皆海の中に溶け、水神は自らの神座で涙を流す。Yep, that does match with the prophecy. But that leaves more questions than answers, though. この一連の石板には他にも多くの情報が隠されているのだろう。Oh, we need the first lady in order to uncover more info. 私にはその意味を全て読み解くことができそうにない。一枚目の石板が欠けているゆえにな。申し訳ない。そんなこと言わないで。別にこういった予想外のものを解読するのがヌビレットさんの役割ってわけじゃないんだから。石板を見てたら寒気がしてきたぞ。呼び通のジョーク。これってつまり未来の歴史ってことだろう。この予言って絶対に当たるんだよな。こんな未来に立ち向かうのはさすがに遠慮したいところね。でもこの絵をつなげて見てみるとどっかおかしい気がしないか。そうね。確かに、もしこの4枚の絵が時系列順に並んでるとしたら、4枚目のフォンテーヌが水没する絵が先で、次に3枚目の水神様が水に落ちる絵になるはずだよね。だがこの石板では順序が逆になっている。Yeah, it's true. What are they? Almost like they did something wrong. これが時系列通りなら、3枚目にフリーナ様がいるし、この2枚目に書かれてる方は先代の水神様なのかも。Nyavadir was here. 彼女を実際に見たことはないが、絵に描かれた彼女の姿は確かに記録と一致している。先代水神が空に浮かぶ島に向かってひざまずき、その姿はまるで罪を認めているかのようだ。まさか
水神様が罪を犯したってこと？そうじゃなきゃこんなことをする理由が。どうしてこんな古い石板が存在するのか気になってたけど、内容を見た感じまさかこれが予言の元になってるとか。そうなると過去にもこの石板を見た人がいるんじゃない？だったら石板を作ってこの言葉を残した人は誰なんだ？No, but let's come. I already got finding an answer. その手がかりはフリーナから得るしかないようだ。そうね。もう近くに手がかりはなさそうだし、ここで時間を無駄にするのはやめて戻りましょうか。そうだな。まずは安全な場所まで戻ろう。We'll find out.Because even we don't know. We don't know if things are gonna play out or if things are reversed. Not gonna lie, boys, that second one, this one, looks like self-sacrifice. That's what it kind of implies, but I don't know. It's just probably just a little theory, man. But for me, it kind of means that self-sacrifice. ここで別れましょう。一応まだスピナディロースラの方を見ておきたいからね。ほら。助けてもらっているにせよ、自分の目で見といた方がいいことって多いし、その方が安心でしょ。あちこち走り回ったのに、まだそんな体力があんのかよ。元気だな。親はクタクタで、もう倒れそうだぞ。今夜はサンドル川に戻って休んでちょうだい。長いこと付き合ってくれて、アンガとね。私もこれで失礼しよう。みんな大変な一日だったな。ゆっくり休むといい。旅人、私は明日の午前中フリーナに石板のことを聞くつもりだ。君もきっと気になっていることだろう。時間があれば明日の午前中に私の執務室へ来るといい。聞いたことを共有しよう。本当にフリーナに直接聞くのか？大丈夫かな。どんどん真相に近づいてるはずなのに、逆に恐怖が増していってるぞ。彼女はずっと秘密を隠している。そうやすやすと譲歩することはないだろう。だがそうであればあるほど、私は自分の役割を果たし、彼女に現状を理解させなければならない。おう、しっかり頼んだぞ。何しろフリーナと話せるような立場の人ってお前しかいないし。今夜どう話を切り出すか慎重に検討しておこう。旅人バイモン、サンドル川にあるスピナディロースラの拠点は変わらずあんたたちを歓迎してるからね。安心して泊まってちょうだい。それじゃまたね。ふう、やっと戻ってきたぜ。お、戻ってきたか。今夜はあんたら客人のためにスペシャルメニューを用意してあるぜ。Wait, what the hell? Why is Mona here? What? あなたたち、どうしてフォンテーヌにいるんです? I'm surprised she's here. Mona! What a surprise her being here.あのですね、道中で誰に会うかなんて水裏の番でいちいち占ったりしませんから。モナがフォンテーヌにいるってことは、お前やっぱりフォンテーヌ人だったのか。フォンテーヌには用事があって市内にホテルを取ってあるんです。今日は辺りを散策していたのですが、まさかあなたたちに会うとは。でもハイモンはどうして私がフォンテーヌ人だと思ったんです？メギストスがモンドのせいに聞こえないからでしょうか。うん、そうだぞ。
まあ、私も昔は自分の性を持っていましたよ。いや、これは話さなくてもいいことですね。とにかく、おばばに弟子入りした後、偉大なる先生術師になるための第一歩は、その性に変えることだと思いまして。まあ、そこに関しては仕方ありません。It's like, bruh. おばばは優れた先生術師ですからね。言われた通り、今の性に変えたんです。でもその時は、メギストスが古の一族を代表したものじゃないとは知りませんでしたが。あれ、違うのか？はい。メギストスは私やおばばが性の代わりに使っていますが、一般的には偉大なるという意味で解釈されています。自分を称えるような言葉を名前に入れるなんて。まさか、その部分も家系図に載せるつもりじゃないだろうな。ええ、そうなるでしょう。いずれにせよ、将来弟子を持つようになったら、私もそう名付けるつもりです。Is it Alice? アストロマンサー・バーベロス・トリス・メギストスです。どんだけ長いんだよ。それも偉大なるって意味なのか？私の名前の意味は、偉大なる先生術師モナですが、おばばの名前はそうですね。直訳すると、三倍偉大なる声楽者といったところでしょうか。まあ、先生術師特有の称号だと思ってください。I'm surprised that she's here though. 三倍？なんだか付け方が子供っぽいな。そうでしょ？おばばはそういう人なんです。最初はメギストスを使っていたのに、私を弟子にした後、わざわざトリスメギストスに名前を変えましたから。I guess she's trying to get like a better name to like make herself look beast.Kind of surprised that she's here, to be honest. Very surprised. 2倍どころかそれ以上にするなんて。メギストスは私たちの専門分野で使われる名詞のようなもので、通常であればその役割は生と同じです。わからなくても大丈夫ですよ。先生術を深く勉強する必要があるときに知っていただければ問題ありません。おいおい、ボロが壊滅的だぞ。Oh, she does it a lot. でもそうなると。モナはフォンテーナ人じゃなくてモンド人ってことでいいのか？ええ、私はモンド生まれですよ。両親はドーンマンポートに移住しています。私はある時期からおばばに連れられ、各地を遊学して帰ってきた後、モンド城で暮らすようになったんです。そっか、ならよかったぜ。少なくともフォンテーヌの水に溶けることはないな。そういえば、最近フォンテーヌでいろんなことが起きているのを知っていますよね。たとえこの国の人じゃなくとも、あの異様な水には近づかない方がいいですよ。なんだか嫌な予感がしますから。あの水はかなり厄介そうです。Yep, the one that's purple. ええ。例の予言に起因していると言えますね。先日、スチームバード新聞がコラム作家である私をフォンテーヌのシンポジウムに招待したんです。そこで最近流行っている予言について先生術師としての見解を述べることになりまして、招待状はかなり前に届いたものでしたから、当時はフォンテーヌがこんな大変な状況になるとは誰も予想していませんでした。あの予言のこと、モナはどう思ってるんだ？先生術師の意見を、せめてそれが現実になるかどうかだけでも聞かせてくれないか？じゃないとオイラ不安で仕方なくって。確かに私は先生術師ではありますが、あの予言はフォンテーヌ、ひいてはテイワット全体の運命に関することです。それを確認することは世界全体を占うことを意味します。そのようなレベルとなると誰にでもできるようなことではありません。もし私にそれができるのなら、先生術師ではなく予言者と呼ばれるべきでしょう。ただ逆に考えると、あの予言には比類ない力があります。きっと強大な予言者によるものなのでしょう。その内容は世界の運命に関わるものであり、根拠がないからとないがしろにするのは絶対に間違っています。予言者、聞くからにすごそうだな。本当にこの世界にそんなやつが存在するのか？いますよ。そのレベルの占いでしたらおばばができます。おばばの姉妹たち、つまり魔女会にも
似たようなことができる人がいるかもしれません。Let's go with the second one. I wanna know more about this. え、あなた本気ですか？ Let's go talk to Alice. わかりました。こんなに真剣なあなたを見るのは珍しいですし、私も協力しましょう。おばばに連絡できたらすぐに知らせます。ありがとな。モナって本当に頼りになるぜ。ふふん。私にしかできないことですからね。さあ、全力で私を褒めたたえてください。よっ！最も偉大な先生術師モナ様！オイラたちの知り合いの中じゃ、お前より星に詳しい奴はいないぜ！そうそう、その通りです。すまない。入り口の方から何やら騒がしい声が聞こえたんだが、もし何か手が必要なら気兼ねなくスピナディロースらに声をかけてくれ。まずい、テンションが高まりすぎて注意されてしまいました。 I prefer her old outfit. それでは私は用事を済ませてくるので、情報があったらまた連絡します。 Hell yeah. You're not taking that outfit away from me. モナのやつ、そそくさと逃げてったな。スピナディロースらの人がオイラたちのことを疑いの目で見てるぞ。 But we were making a ruckus, Pyramon. Come on. とにかく、like、we actually were. モナに手伝ってもらえることになったし、フォンテーヌの友達もいつかオイラたちに感謝してくれるはずだ。Yep, yep. Okay. This is something, things are gonna get, more spicy.今日はヌビレットのところに行くんだろ。早く準備して出かけようぜ。お二人ともやっと来ていただけましたか。 Yes, we were actually being awaited here. 何かあったのか。 It looks something happened. ヌビレット様とフリーナ様が揉めているようなのです。その様子を見てくれませんか。 Things went down fast. Alright, let's see. Let's find out what's happening between them both.だから僕はもうはっきりと言ったはずだ。問題が根本から解決されていない以上、君と私の間ではいかなる言い訳も通用しない。失礼を承知で言わせてもらうが、自分の立場を理解していただきたい。君は水の魔人ホカロルスだということを、これを見るといい。ポア村長の事故の犠牲者リストだ。あ、この人たちは皆、今回は止められなかった。だが同じことを繰り返すのはこの私が許さない。 Wait, the way he said that question kind of brought up some questions for me. 知っていることを洗いざらい私に教えてもらおう。昨日ポア村長の近くにある古代遺跡で3枚の石板を見つけた。これについて心当たりは？なんだい？急に尋問するような口調で聞いて、僕は何も知らないぞ。でも今、古い遺跡で見つけたと言った？ああ。それが君に尋ねた理由だ。石板は4枚あったはずだが、1枚目の所在は分からず、残り3枚には、それぞれ異なる絵が刻まれていた。すべて予言と関わっていると思われる。予言。そのうち2枚目の石板には先代水神エゲリアが空に浮かぶ島に向かってひざまずき罪を告白するような姿が書かれている。これについても何も知らないと。知らないね。そんな石板見たこともないから。もう一度と。君は先代水神と関わる情報を本当に一切持ち合わせていないのか。石板から読み解いた情報によると、水神エゲリアはあることについて謝罪、もしくは罪を辞任していた。これに関して一番知っているのは君のはずだ。He should know something about it. 秘密くらい持っているんじゃないかな。先代は先代で、僕は僕さ。知らないのも別に変なことじゃないと思うけど。君が焦っているのはわかるよ。
でも悪いけど、本当に言えることは何もないんだ。She's hiding something. フリーナ殿、こうなったら単刀直入に言わせてもらう。君が各方面の力を使い、裏で何か調査していることは把握済みだ。様々な証拠が示している。君がずっと密かに予言について調べていること、水人として予言を調べるのは別におかしなことではない。だがエゲリアの秘密を知らないという、調査後に何の動きも見せないのは非常に妙だ。君は君が見せているほど浅はかではない。そして誠の愚者でもない。しかし君の行動は極めて矛盾している。ヌビレット、君はそんなに僕のことを気にかけてくれていたのかい？そんな風には見えなかったよ。君は僕が裏で調べていることを知っている以上、僕に対してまた別の視点を持つようになったんじゃないかな。僕を尋問したり疑ったりしたところでまるで意味はないよ。君は最高審判官である以上、僕の部下であり、僕に従うべきだ。君はただ、僕という神を信じればいい。心の奥底で納得できるかどうかは別として、ただひたすら従えばいいのさ。いずれにせよ、きっとうまくいくのだから。うん。僕が言いたいのはこれだけだ。この件で話すことはこれ以上ないよ。おお、いけない。もうじき歌劇場の開演時間だ。それじゃあ、また。Oh boy. フリーナのやつ、オイラたちが入り口に立ってたことに気づいてなかったみたいだな。どうしたんだろう。Yeah, she's hiding something. 顔は笑ってたけど、内心はオイラたちの盗み聞きに気づく余裕もなかったとか。ドアの外でだいぶ待っていたのだろう。Yep, you were. バレてたんだな。フリーナは気づいてなかったみたいだけど。彼女はひどくうろたえていた。理由は私にもよくわからない。討論は幾度も暗礁に乗り上げてしまったよ。事態をこれ以上放置するわけにはいかないというのに。しかし、どうしても解せない。対話はコミュニケーションの基本だというのに。なぜ彼女はああも対話を拒む。Yep. Mm-hmm, for sure. 事情を知るものであれば、誰もがフリーナには秘密があるとわかる。問題は態度だ。やむを得ない時が訪れるまで。You can say that'll be like a last resort. もしかすると、forcing her to tell us why. 口を割らざるを得ない状況を作る必要があるかもしれない。それってどんな状況だよ。一般的に、人は裁きを前にして初めて真相を語るものだ。水の魔人に、そのような場所に立たせれば、あるいは。でも、フリーナはこれまでたくさん審判を見てきて、質問を回避するのが得意だろ。ちょっとでも動きを見せれば、すぐどっか行っちゃうし、どうやって逃げられないようにするんだ。周到な準備と様々な勢力の手を借り、あらゆる措置を講じる必要があるだろう。できればいかなる形であろうと、こういったことには加担したくなかったが、全ては予言を現実のものにしないために必要なこと。彼女にとって少々酷ではあるが、フォンテーヌ全体が危機に瀕している今、神が持つ情報はあまりにも重要。そこに価値があるのならば、イチルの望みにかけるしかない。Yep, yep. 力を貸してくれる人物に心当たりがあると。ナビア。よし、これでみんな揃ったぞ。にしても、こんなところに隠れるなんてよく思いついたな。Where are we? ポア村長は最悪にあったばかりで、今は人が少ない。だから、話し合いにはちょうどいいと思う。このマジシャン、
オイラたちの隣に座ってさも当たり前かのような表情でお茶を飲み始めたぞ。家族は一緒に座ってひとときの安らぎを楽しむべき。ここでお茶をいただくのも悪くないね。どうかな、一杯。みんな話を聞いてちょうだい。それとも適当に誰かを選んでこの場を任せることにする？あんたはどう？無理だよ。 Oh, someone's getting nervous. じゃあヌビレットさんは？私がその役を担えばこの船を法廷のような雰囲気に変えてしまうほらね、進行役はやっぱり地元の大ボス、つまり私がやらないと。これで私に注目してくれるね。前置きが長すぎる。確かにそうだけど、とにかく私たちの共通の友人である旅人がみんなを集めて今後のことについて相談したいんだってさ。具体的にはそうね、みんなで力を合わせてトラップを一式仕掛けるの。へえ、なんだか面白そうだね。でしょ。まあトラップっていう表現はついさっきクロリンデから聞いたのをそのまま使っただけなんだけど急にみんなの前で話すことになったからさ、具体的な内容は彼女に説明してもらいましょう。さあ拍手。自分に任せろと言っていたはずだが。まあまあ、あんたの仕事ってあんまり喋る機会がないんでしょ。これを機に鍛えておけば職場でも気の利いた言葉を自然と使えるようになって上司からも贔屓してもらえるんじゃない？そうか。では上司はどう思いますか？上司と認めてくれるとは光栄だ。精進するといい。では皆狩りをしたことはあるか？ないと思う。小さい頃フレミネと一緒に木の棒とカゴでノウサギを捕まえたことがあるよ。リネットは？そうそう、その日は体調が悪くて参加できなかったんだよね。魚ならダイビングしてる時に何匹か捕まえたことあるけど、それもカウントする？うん。であればどれも本当の狩りとは言えない。みんな聞いたことないかもしれないが、フォンテーヌには昔ファントムハンターというチームがいた。ただ彼らはハンターと呼ばれていても狩りの対象は動物ではなく、古代のレムス王朝が残した多種多様な魔物だった。今のフォンテーヌは魔物の数が減り、ファントムハンターも人混みに隠れ他の武装勢力に所属するようになった。そんな彼らはフォンテーヌ人のために独特な狩猟方法を残している。トラップを構成するものは次の3つだ。おとり、トリガー、拘束装置。獲物を処理する必要があればそれに処刑器具も追加される。今ここにいる皆がトラップを作るとしたらどんな構造のものを選ぶ？僕はやっぱり鳩とかウサギが餌に誘われる感じで自然と入っちゃうようなカゴ構造のトラップが好きかな。僕たちが仕事するときみたいにほんの少し細工する必要があるけど、まあこれでも僕たち3人とも業界内じゃ実力者で通ってるからそれくらいの腕は持ってるよ。じゃあボア村長の住民の避難を手伝ってた時も同じ方法を使ったの？部下たちから泣いてる子供にマジックを披露してたって聞いたけど。うん、そうだね。おまけに並行してその一帯の情報も整理してたんだ。僕はそんなにすごくない。コツコツとした方法が好きだから。水中におとり用の餌を仕掛けると魚が手の届くところまで泳いでくる、そういった感じのがいい。むしろそういうやつの方が魚をいっぱい取れたりするんだよな。心を落ち着かせるのって何よりも大切だし。私は二人のアシスタントをやる。脳ある鷹は爪を隠すというものか。
私だったら動物型のマシナリーを使うかな。パパが昔クロックワークのリスやネズミとかを買って森にいる仲間を誘い出してたのを見たことあるんだ。あんたもそういうのが好きだったよね。当時一緒にいたでしょ。確かにそれはいい方法だ。完璧な偽装を施してあれば同類はおのずとついてきてトラップにかかる。ヌビレットさんはどうですか。私はあいにくそのような経験を持ち合わせていない。それもそうでしたね。あなたは腕や細工に頼ることなく直に問題を解決することがほとんどでしたから。でしたらもう一つ質問させていただきます。もし今私たちが大掛かりなトラップを作るとしたら、それはどんな形であってほしいですか。効果的でありながらも獲物をひどく傷つけるものではなく、また優しいものであってほしいと願う。慈悲深いお方だ。ただそれは高速装置と処刑器具の設計に関わってきます。一撃で仕留める必要のある獲物の場合、私は最も強力な処刑器具を選ぶ。そして注意深く見張らなければならない獲物に対しても同じ選択を取る。どうして。獲物を最も巧みに無力化できるハンターこそ命を傷つけることなく獲物を掌握できるからだ。生と死は往々にしてわずかな一年の差でしかない。つまり僕たちは今から狩りに行くってこと。この例え方はオイラたちも予想してなかったな。納得できそうでなんか違うような気も。もし捕獲と処分が獲物に対する審判であれば、私たちのやることは似たようなものだ。高みに座す神を裁くのなら、狩猟の100倍は胆力が必要となる。Well said. なるほど。なんだか面白そうだ。Glorious hunting in the forest. Then I'll call this hunt. It's because we gotta find a way to get her in there without realizing what we're doing. But you need to simply the secret she's keeping to take her secrets and act of scaryologist disrespect, but must be done to prevent friends from sinking. Yep. There is neither hunter prey, but there must be a trap. But what would that trap be, though?Alright guys, I'm gonna leave it there for this video, of course. We're gonna continue for sure. Part 2 will be coming out soon. Stay tuned for that. But we are gonna continue the story because it's getting good. Badly. So I hope you guys leave a like, subscribe to the channel if you guys haven't done so. But that's on you guys. You guys can do that. But like I said, that's on you guys. But other than that, I'll see you guys in the next Genshin Impact video for... Stay tuned for Part 2 of Act 5. So... But other than that, I'll see you guys in the next video. You guys have a good one. Laters.